はい、ホップステップ。ね、よし、行くわよ。行くわよ。吊り橋効果でドキドキ。あ、おだよ。違う、この違う。なんだっけ。あ、すごい。ああ、ご覧くださ長い時だね。膝がつらいっす。なんだ。ですね。こちらはですね、無念無双の境地から夢を叶えると名付けられたということで、無双滝と呼ばれております。無声だ。夢を叶えたもれ。幸せになりたい。あ、ここにもお地蔵さんがいるよ。お、本当だ。こんにちは。あ、お願いします。はい、あちらに見えますのが乙女観音。この石像はなんと300年前に作られたものと推定されております。昭和63年に発見されたそうです。で、よーく奥の方ずずいって行ってみてください。すると候補の岩穴は女性の一部によく似てるというところからそっくり岩と名付けられましたとさ。